誰か行こうか。はい、うん、切ってそれだったら、あまり小さくじゃなくて大きく取ってもいいんだから。これかばってたら早いって根っこいいから、そのケヤキはこうやってグッとやっとく。おうおうおう、このいいって。それでもいいかも。これでいいって。それもいいでしょ。うん、そうだ、そのスプーンでいいわ、うん、スプーングッグッと突っ込んでパカッと起こせば、それね、丈夫だから。何もちぎってもそれ枯れねえから、うん、それちっちゃ薄鉢いたらいいよ、展示会使えるよ、うん、俺もね、薄鉢に入れてね、ごぼっと作ったことある。いやつ、あ、ここがいかないな。下は行ったけどさ、下は行ったけど、いや、意外と簡単に取れるな。取れるよ、もう取るでしょ。いやいや、ね、ラブ飲んでるグッとガリって言うまでやんなさ。死ぬでも一回だから、そんなことやらないでさ、バーッと起こせばいいでしょ、深く刺して。うるせえな、そっちにはいっぱいいるから。そんなことやらないで、丈夫なんだよ。俺言ったでしょ、丈夫なんだから。おい、電子レンジチンしても大丈夫だ、うん、おい、いいんじゃない。もっと薄くしなさいね。ね、薄くしなさい。これほんと丈夫だから、バンコネになる、バンコネに。大成功だ、うまく取れた。かわいいでしょ、それ、うん、鼻長いの、そしてそれなっちゃう鼻さ、岩やつで、岩やつとも言うし、岩やつで、うん、とも言うし、単調層とも言う、うん、なんとなく単調ずるに似てるかわいらしさ。これまだ目出る、その取らない、そのパッと打ち上げる、このままいた方がいいな。秋になったらもうちょっと、その時はハサミでバチッと切る、うん、あ、切ってか、うん、まあ今はさ、はい、ハサミ、え、今はさ、このまま置いたいな。いや、それよ、それがちっちゃくした方がかわいいの、二つにした方が、うん、そうか、根っこ切るはさ、かわいい。それ、これはい、ハサミでちょっと切ってみて、それ、今日真ん中、団子になってっから、取れるから。ほんと、バンコになってんだぜ。うん、バキッと取って、パキッと割ればいいんだよ、そして。飽きたってあれだね。それで十分十分。おー、こういうふうだ。何にしよう、これ、半分ちょうだい。ええー、なー、やんないよ、俺だよ、半分。みんな、目さらない。あ、ださ、半分ちょうだい、花ちぎってやる。どっちも欲しい。素焼きに入れた方がいいんだよ。この方が、可愛らしいな。なぞさん、ちっちゃい方がいいんだよ、うん、それね、これ、なんか鉢、あ、適当に、あ、来たって、ハウスするとこれじゃダメかい、ちっちゃいかい、こうやったら、いいね、いいやん、そのまま入れてもってきなさい。秋になったら、うっすらと紅葉するから、葉っぱ。本当に、うん、お、社長、あれか、あれ、どこ行ったの。何、もう一個、うん、思ってたの。ダメダメダメだ、あれ、社長だ。いや、映してんだからさ。映してんだから持ってたらダメ。伝統のおかずの入れ物に畑だったらいいけど、あれ、くんたん鉢にもいいんだよね。あ、あの、もみがらくんたん、こんな感じ、あれ、あれなんだ、鉢みたいになる、うん、特に9本パンだよ。単調なんだっけ、単調、あ、この名前が、名前、あたさん終わったら次これ、これもちょっと植えといて、はい、よ、これいいんだ、六角だから強すぎるってやっぱり、ね、今とりあえずいいんだ、んこれにとりあえず植えとくんだ、とりあえずいいんだって、これで、いやいやいや、そのままバッと植えといて、はい、こういうになりました。それテレビ放送だ、ちょっともったいないな。いいんだ、テレビ放送、そうそうそう、テレビ放送になるんだ。それでいいんだ、あれ、かわいいこと、ちょっと鉢でっかい方がいいんだわ、そういうのは。いやいや、小さくて詰めなきゃ、いやいや、せっかく詰まってんだから、見る層が違うの、これは。せっかく詰まってんだから、今度大きくなるさ。それはね、あなた、世界は人口いろいろいるんだよ、あんた。狭いし、考えられない。いろんな見る人。これいいでしょ、合うでしょ。これよく手違いね。いいわ、これ。ちなみにその鉢1000円しますか。この鉢？こんな大きくなると、こんな感じ。グー、グー。ネットオークション、うん、もうちょっと土入れて、もうちょっと、うん、桜見たけど4000円あげなきゃ、えい、はい、あ、いいね、はい、観賞用、はい、私の観賞用、はい、来た、
両どっちでもいいから。え？岩屋ってじゃあ単調素どっちでもいいから。別名単調素。いいどいいどだ。山本さん。それ可愛い。それ怪我したかそういうのやっちゃったんだ。何？お見舞い。